ラーゴビアンコは、スイスのクラウビュンデン州ベルニナ峠にあるダム湖である。名称はイタリア語で、白い湖という意味。湖面標高2234メートル、貯水量1860万メートル、ビアンコ湖とも呼ばれる。奥から、ラーゴビアンコ、白い湖、レーネール、黒い湖、レーピチェン、ディアボレッツァロープウェイから、湖の西にある、 カンブレナ氷河からの水の流入により子は白く見える。湖から流れ出た水は、ポー川に合流し、アドリア海に至る。数十メートル北西に離れた湖でネールとの間は分水海であり、ここから北へ流れる水は、イン川、ドナウ川を経て、国海に注ぐ。もともと、この場所には北側に、同名のラーゴビアンコ、南側にラーゴデラスからの二つの湖があった。 1910から1911年に水力発電所建設のため南北の端にそれぞれダムが建設され一つの湖になった。水量が少ない時にも取水可能とするため1941から1942年にダムが4メートルかさ上げされた。湖の水はリッパワーシャのパル、カバリア、ロッピアの3つの発電所を直列に経由してポスキアーボコに流れる。 2016年に2つの湖を直接結ぶ線、メガワットの揚水発電所の建設プロジェクトが、衆議会に承認された。湖の東岸にあるオスピツィオベルニナ駅の標高は2253メートルあり、レーティッシュ鉄道ベルニナ線の最高地点である。ありがとうございます。